ズは別の日ふわさら風でスパ気分くつろいでるうちに気づけばツヤツヤしやがるよ史上最大風がドンお腹も足もすぐサラサラお手入れ楽々セパレート窓からチラリご機嫌チェックお風呂嫌いでもドライシャワー濡れずにふわっと綺麗になるよ